インダー 2.8 のスカルプ機能だけで一体どれぐらいのことができるのか気になったので、ただの立方体からスカルプ機能だけでオークワガタを作ってみようと思います。オークワガタってやっぱり捕まえるの難しいんでね、捕まえられないなら作ってしまえばいいじゃないって心のアントワネットがささやくんでね。ちなみにスカルプトという機能は粘土のように直感的に 3D 形状を作れる機能で、生き物のような形状を作るのにとても向いています。有料のソフトですと C ブラシや 3D コートが有名ですが、果たして無料のブレンダーはどこまでいけるのか。クワガタを作るつもりがゴミみたいにならないように頑張ります。では行ってみましょう。スカルプト作業用の画面はすっきりしていて分かりやすいですね。左側にツール、右に詳細っていう感じです。ダイナミックトポロジーをオンにすると必要に応じてポリゴンが自動で増えます。まずはスネークフックというツールで大まかな形を作っていきます。シフトボタンを押しながら形状をなでると表面が滑らかになります。ちなみにスカルプトは基本的にペンタブレットや液タブが向いています。マウスやトラックパッドしかないよという方は安いモデルや中古でもいいのでペンタブの入手をお勧めします。マウスやトラックパッドだと操作がかなり辛いと思います。また準備段階でたくさん写真とか図とか資料を集めておくと作業がはかどります。調べながらモデリングでもいいのですが集中が途切れちゃったりするので、またモデリングの前にスケッチを書いておくと自分の中で情報が整理できてより良いと思います。ドローツールを使って大まかなあたりをつけていきます。ここをマイナスに切り替えると書いた部分がへこんでいきます。だんだん虫っぽくなってきたかな。ミスしてもコントロール Z で元に戻せるのがデジタル造形のいいところですよね。気を取り直して続けていきます。何かのサナギかな。裏側も作っていきます。セミかな。そろそろ足を作っていきますね。スネークフックツールで伸ばした後にインフレートツールで膨らませていきます。本来こういう足のようなパーツは本体とは別なパーツとして作った方が作りやすいと思います。今回は立方体からスカルプトする企画なのであえて非効率なやり方をしています。なんだろうこの虫。やっぱり大クワガタは大アゴがないとね。なわけで大アゴを作っていきます。やっぱり大アゴがあるだけでクワガタ感が段違いですね。これから細かいところを作り込んでいこうと思います。
実際のクワガタの足って細いですよね。今回足は実際よりも太めに作っています。次の回のための準備になります。かなりクワガタっぽくなってきましたが、ディティールや細かいプロポーションを整えていこうと思います。試しにペラペラした黒色のマテリアルを割り当ててみます。いい感じになってきましたね。ブレンダーのプレビューめっちゃ綺麗。いい感じ。 CG を作るのであればこれからリトポして UV 展開してといった工程になるのですが、今回作ったこのクワガタはなんと次回 3D プリントしてみようと思います。てなわけで次回 3D プリンターで超巨大大クワガタ編成、お楽しみに。